9月から利用開始した新潟2キロシェアサイクルについてのご紹介です。新潟2キロシェアサイクルについて教えてください。はい、新潟2キロシェアサイクルは新潟市の都心エリア新潟2キロ周辺の新たな交通手段として9月1日から利用開始した自転車シェアサービスです。この赤い自転車でバス停から少し離れたところへの移動や駐車場が混み合う休日の移動など都心部のちょっとした移動を快適にすることができます。タイヤが小さくて電動アシスト付きなのでどなたでも乗りやすい自転車となっています。またポートと呼ばれる駐輪拠点が約30カ所あり借りた場所と別の場所でも自転車を返すことができます。さらに支払い方法がスマートフォンのキャッシュレス決済のため24時間利用できます。利用料金について教えてください。30分ごとに165円で1日あたりの上限は2200円です。月額会員になると月2200円で1回あたり30分まで何回でも利用することができます。1回の利用で30分経過した場合は30分ごとに165円が加算されます。このほか法人会員の価格設定もあります。詳しくは新潟市ホームページに掲載しています。利用方法を教えてください。利用には事前登録が必要です。スマートフォンで専用アプリドコモバイクシェアをダウンロードしてクレジットカード情報を登録してください。一度登録すると次回から登録作業は必要ありません。自転車を使いたいときはアプリで予約しましょう。自転車の電池残量もアプリで確認することができます。予約ができたら予約した自転車があるポートへ行き自転車の二次元コードをアプリで読み取って鍵を開け利用してください。自転車を返すときは返したいポートへ行き前輪をラックに入れ自転車後部にある鍵をかけてください。自転車の返却ボタンを押しアプリに返却完了と表示されたら利用終了です。自転車での移動は車移動では気づかなかった街中の面白いスポットの発見につながるかもしれません。公共交通機関とシェアサイクルを組み合わせて楽しく便利に移動してみませんか。9月から利用開始した新潟2キロシェアサイクルについて新潟市都市交通政策課の相馬さんにお話を伺いました。相馬さん、ありがとうございました。ありがとうございました。